もっと全然ただ横に移動してるだけ。クッと開かない。せーの。パンそう、そっちに開く。クッと開く。これをクッと開いて、これがピッとクッと回して、最後この腰を引くんじゃなくて締める。締めると足がピッと引けるから。で、この腰は締めない。ここに膝がくる。そうで、体もぐーっと前に出てくる。後ろの腰もぐーっと前に出てくる。で、後ろの足はしっかり合計で何個の数字が並んでいますか。腰が張る。はい、キュッと絞ってグーッと入れる。よいしょ。キュッと絞ってグーッと入れる。